コースから1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました。1コースから1番の富樫好スタート、さがなく2コース、4コース、あるいはダッシュ勢も続く。さあ4コース出ていく4番の菅野、しかしまくりきれず1番の富樫がここはすんなり逃げる展開。4番の菅野に真ん中バッター5番の平川、内から立て直して2番の和光が上がってきた2番手らしいです。スタートは前提正常でした。早くも1人抜け出して1番の富樫が先頭、2番手横に広がって内めがけては3番清水やってきた。2幕は外を回る2番の和光、かわせるか、内から差しが届いた5番の平川、今度は内からかわした2番手は5番の平川、ここで1点進半2点進とリードを取ります。レースは2周目、その後ろ内から2番の真子、さらには4番の菅野が続く展開。2番手内からプレッシャーかける2番の真子、外を回って5番の平川かわしました。2番手リードは広がった5番の平川、一方3番手は2番の真子のうち、だいぶ直線差を詰めています4番の菅野。3番手争いに持ち込むか、2周に幕の旋回抑え込んでいく2番の真子、3番手先行する2番の真子もう1回打ちをつきますが、4番の菅野は届いていません。それでもまだ差は一手進弱、食い下がります。これから最終周回です。3着争い、ここはへさきがかかりかけてきた4番の菅野。さあ1幕ですが、再び抑え込んで回るのは2番の真子、1幕ちょっと外膨らんだ2番の真子、内から4番の菅野、後方ではアクシデントが出ています。3番手2番の真子がまだ守ります。なお3周の1幕、6番の生田転覆失格となりました。6番の生田転覆失格です。第4レース予選競争、進入体系はインコースから1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしていきました。4コース角から4号艇佐々木、1人抜けたトップスタートを切っています。レースは1周1幕です。角からまくっていくか、4号艇の沢崎、続いていくアウトコースから5号艇の片岡、差しハンドルは6号艇のセキレバックスレッジです。ダッシュ勢抜け出しています。先頭4号艇沢崎、魚区2番手6号艇関、3番手5号艇片岡、内側から3号艇松本、おっと5号艇にアクシデントとなっています。スタート前提正常でした。フォームへ取り返しまして、先頭4号艇の沢崎、2番手6号艇関、3番手3号艇の松本です。なお5号艇片岡大地、転覆のため失格となっています。1番、2番、3番、4番、6番、5番です。スタートしました。6号艇大池好スタート、1号艇表もいいスタートを切っています。インから先制は1号艇の表、まくる6号艇の大池に、内からは2号艇の孫崎、その内を3号艇新井が続いていきます。1号艇表が先頭、外から並びかけようとするのは6号艇の大池、3番手は2号艇孫崎優勢、3号艇の新井、その後ろ5号艇清水、4号艇後藤の順で、スタートは正常です。1周にマーク、1号艇表健一旋回、2号艇孫崎内から、外6号艇の大池、左右内からは3号艇新井が続いていく。先頭1号艇表健一、2番手は3号艇新井と6号艇大池が並んで、2号艇孫崎4番手、なお2マーク付近5号艇清水にアクシデントがあった模様です。4号艇後藤が現在最後方、5艇2周1マークに向かっています。なおここでお知らせいたします。5号艇清水美優は転覆のため失格、5号艇清水美優転覆のため失格となっています。ボートレース尼崎の6日間ロングシリーズです。マクール杯2日目の最終カードを迎えます。第12レースの予選特選です。なお1号艇南雄介選手は前半レース不調のため欠場、5選手での対戦ということになります。第2レース一般競争、1番、2番、3番、ダッシュ4番、5番、6番スタートしました。6コースから6号艇浜野でありますが、攻めていきますが、ただいまのスタート判定中です。お手持ちの投票券大切にお持ちください。なお、お知らせいたします。6号艇浜野東馬フライング変換決勝、6号艇に関係のある投票権すべて変換です。お手持ちの投票権は大切にお持ちください。3対3、枠成第12レース一般競争ラストバトル、1番、2番、3番、ダッシュ4番、5番、6番スタートしました。5コース5号艇好スタート放った柏、3コースからは3号艇長谷川が攻めていくが、1マーク1号艇橋本先手を取る、まくり出す3号艇長谷川岩尾、打ちをつくのは5号艇6号艇バックストレッチに入ります。3コースからまっくり差し決めた3号艇長谷川岩尾先頭、2番手は内から接近する6号艇
古賀智之、外からは5号艇1号艇、第12レーススタート制御です。先頭は抜け出した3号艇長谷川岩尾、2番手は6号艇古賀が内を狙う、握る5号艇、そして追っつけるような格好4号艇吉田が迫りますが、まだまだ接戦続く2番手争い、センターからわずかに6号艇古賀智之覗いているが、内から艇を並べるのは1号艇橋本俊光、さらには5号艇柏次郎も内潜り込んでくる3艇の2番手争い、2周の1マーク、握って回る6号艇古賀、内から抵抗する1号艇橋本俊光、ここで2番手争いはわずかに内を通って1号艇橋本俊光が優勢か、しかし外から6号艇古賀智之がへさき覗かせて絞り込もうとする、1号艇6号艇2番手争い接戦、レースは2周2マークです。完全に先頭は3号艇長谷川岩尾、2番手争いは握る6号艇古賀は振り込み加減、1号艇橋本俊光が2番手、そして5号艇鹿島も前が詰まる格好、後方アクシデントか、4号艇吉永が3番手に浮上となったか、3番1番4番で最終周回に入っています、後方アクシデントがあった模様です。3番1番4番で3周1マークから向こう上面です。上位の体型は3番1番4番、4番手に2号艇中村誠が続いています、後方2艇にアクシデントがあった模様です。上位体型は3番1番4番です。なお、お知らせいたします。6号艇古賀妨害失格、5号艇柏演奏のため失格です。進入体型はインコースから1番2番3番4番5番6番です。スタートしました第6レース、2コース2号艇の井上わずかに好スタートです。1周1マークに向かっていきます。まずは1号艇の穴巻が行くところ、2号艇の井上2コースからまくってきました。1号艇がちょっとバランスを崩してしまいました、アクシデントが発生しています。2号艇の井上茂が先頭まくり切っています。スタートは前提正常でした。なお1号艇の荒牧渚ですが落水のため失格となってしまいました。1号艇の荒牧は落水のため失格です。大外は5号艇の島川海輝、1番2番3番4番6番5番でスタートしていきました。トップタイミング1コース1号艇スリッター後は3号艇と6号艇が出ていく様子がありますが、1マークさあ6号艇の武田光文思い切って外を行きました。陰線しかしこらえての1号艇武田真一、内が1号艇の武田真一、アウトが6号艇武田光文と、さあ武田同士でのトップ争いで1番6番の接戦、後には4号艇の手元が単独でつけています。スタートは前提正常、先前1号艇の武田真一、6番の武田光文の差し一定進行法、一定アクシデントが後ろ起こっていますが、現在トップ1番武田真一、追走6番武田光文、3番手争いは内4番、外は3番と接戦になっています。2周目第1ターンマークです。なお2号艇の浜本裕樹は1周2マークにおいて落水のため失格、2番の浜本は落水のため失格となっています。前半はインから逃げた1着の5コース5号艇の清水浩司です。6コース6号艇松尾孝明、バクナリ3対3の体型スタートしていきました。4コース角から少し4番の岩津覗きかけましたが、1マークに向かって最初に1号艇の新海が運んでいきます。2番が差しに向けましたが少しもたつきました。そのうちを差し上がっての4号艇の岩津、さあ岩津迫りましたが1号艇新海リード、一定審査に4号艇の岩津、その両サイド内5番の清水、外は3番の藤田と挟んでいっています。あとは6番2番の順、スタートは前提正常でした。1周2マークを1号艇新海クリア、続いて5番4番3番とも連れていましたが、3号艇はこれは後ろアクシデントになりました。先頭から145の体型、後ろ2番6番の順でレースは最終周回の2周目と移っています。先頭1号艇の新海追走ですが、4番5番そして2番ともつれ合ってきましたが、145で最後の向こう上面です。なお3号艇の藤田は1周2マークにおいて転覆のため失格です。3番藤田転覆のため失格となっています。進入体系はインコースから1番2番3番4番5番6番です。スタートしました。スロー勢ですがここはちょっと早いスタートが出ています。早いスタートがありまして1周1マークとなります。ファンの皆様にお知らせいたします。1番インドはフライング変換欠場でございます。1番インドフライング変換欠場です。
1番の組に関する投票権はすべて返還となります。お手持ちの投票権どうぞ大切にお持ちください。2番、1番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました。2号艇重野、そして6号艇の山下が好スタートを切っています。インから逃げ体制を作る2号艇の重野、まくりにくい1号艇の新井、内側からが5号艇の中村、4号艇の永田、ちょっともつれたか、5号艇中村がこの間に突き抜けて単独先頭です。1号艇の新井、その内からは4号艇永田、左右内から6号艇山下が続きます。2艇にアクシデントがあった模様です。なおスタートは正常、スタートは正常です。先頭5号艇中村がホームストレッチに戻ってきています。ここでお知らせいたします。2号艇重野聡は妨害失格、2号艇重野聡妨害失格となっています。現在先頭は5号艇中村雄介が今2周1マークを旋回、自己艇レスキュー避けての旋回構想です。なお3号艇表健一は転覆のため失格、3号艇表健一転覆のため失格となっています。1番、2番、3番、4番、6番、5番です。スタートしました。2号艇堂原好スタート、3号艇渡辺雅史もいいスタートを切っています。インから逃げ体勢を作っていく1号艇石田、まくる3号艇の渡辺雅史に、内からは2号艇の堂原、その内からは6号艇渡辺英二が続いていく。トップ争い3艇、2号艇堂原、外に3号艇渡辺雅史、間1号艇石田、6号艇渡辺英二が続いて、なお4号艇の山本光雄にどうやらアクシデントがあった模様です。スタートは正常でした。先頭2号艇堂原が先に旋回、内をつく1号艇6号艇ですが、ここでお知らせいたします。4号艇山本光雄は転覆のため失格、4号艇山本光雄転覆のため失格となっています。進入インコースから1番、2番、3番、6番、4番、5番です。スタートしました。4号艇中村、このスタートは少々早いスタートとなったか、ただいまのスタートは審議中です。ただいまのスタート審議中となっています。お手持ちの投票権をお捨てにならないように大切にお持ちください。バックストレッチに入って先頭争い4号艇と3号艇なんですが、ただいまのスタートは審議中となっています。お知らせいたします。4号艇中村雄介はフライング返還欠場です。4の組に関する投票権すべてが返還となりますので、お手持ちの投票権お捨てにならないように大切にお持ちください。シリーズ3日目の戦いは第9レース予選特賞を迎えます。なお1号艇熊谷直樹選手は前半レースで負傷のため、このレースは欠場となっています。最終日第1レース一般競争、1番、2番、3番、タッシュ、4番、5番、6番スタートしました。インコースと4コース、5コース、この辺りがスタート優勢。角から攻める4号艇金森、3号艇山田がブロックしようとするが、それでも攻める4号艇金森はまくり出す。外分回すのは5号艇吉永康弘ですが、ここはインから先前踏ん張った。1号艇向田祐希が先頭、2番争い地元勢、4号艇金森が優勢、外から判定審査5号艇吉永康弘、3番手後方は6号艇、2号艇、3号艇。第1レーススタート正常です。1周にマーク、1号艇向田祐希トップでクリア、4号艇の懐を狙った5号艇の吉永ですが、もつれて交代か。2番手は4号艇金森文義、3番手争いは2号艇6号艇接戦、わずか2号艇若林が優勢か。1番4番2番か、候補アクシデントです。レースは2周目1マーク、3番手争いは2号艇若林義人、おっつける格好、3号艇に懐をつく6号艇三瀬譲るですが、3番手は2号艇若林義人、1番4番2番の体勢、後方行ってアクシデントとなっています。上位体系は1番4番2番で2周にマークへと移ります。なおお知らせいたします。6号艇三瀬譲るが妨害失格、5号艇吉永康弘転覆のため失格です。6コースには今シリーズ台風の目の一人と言えそうです、124期の中島修司。第3レース一般競争、1番、2番、ダッシュ、3番、4番、5番、6番スタートしました。ダッシュの4選手好スタートを放った。3角から3号艇白石が一気に攻めていく、その懐を狙って4号艇橋本俊光、まくり差し狙うが前が詰まった。内から1号艇5号艇狂った運んでまいりますが、3角まくり決まって3号艇白石浩二が先頭、1号艇古賀智之2番手、5号艇三好彩と3番手、後方4号艇6号艇2号艇。第3レーススタート正常です。
1周にマーク3号艇白石浩二トップでクリア、5号艇三好が潜り込む、その内をついて1号艇古賀智之が2番手を守る、3番手争いは5号艇三好を捉えたのは4号艇橋本俊光、わずかに内から4号艇橋本が逆転成功、3番手上位体系3番1番4番2点審査で5号艇三好隼人が4番手となっています。2周の1マーク先頭でクリアは3号艇白石浩二、2番手1号艇古賀が内潜り込んで差を縮めようとしますが、先頭リードを広げた3号艇白石浩二、上位体系3番1番4番です。水が空きました。4番手には5号艇三好隼人、後方6号艇2号艇が続きます。今度は3番手から4号艇橋本俊光が打ち打ところ狂った込んでまいりますが、1号艇古賀智之が大きく回って2番手をキープ、上位体系3番1番4番最終周回に入っています。本番レース見事に3コードに持ち込んで、これがスパッとはまりました。1台前半の好スタート、豪快門まくりを決めていきました。3号艇白石浩二、3周1マークから向こう正面、1号艇古賀智之2番手、3番手は4号艇橋本俊光、3番1番4番後方1点アクシデントがあった模様です。3番1番4番の体勢でラストコーナーに入ります。なお、お知らせいたします。6号艇中島修司が転覆のため失格、6号艇中島転覆のため失格です。進入インコースから1番2番3番4番6番5番です。スタートしてきました。スタートは判定中です。スタートは判定中です。どうぞご注意ください。ファンの皆様にお知らせいたします。1号艇の竹本泰治はフライング返還欠場です。1番に関する投票発売額と同額で払い戻しとなりますのでご注意ください。2日目最終カード第12レースは一般のシーボー特選、進入インコースから1番2番3番4番5番6番です。スタートしてきました。とスタートは判定中です。スタートは判定中です。どうぞご注意ください。ファンの皆様にお知らせいたします。このカード1号艇上条義次、そして2号艇中岡雅彦がともにフライング返還欠場、1番2番に関する投票券発売額と同額で払い戻し、どうぞご注意ください。1番2番3番4番5番6番です。スタートまで2秒1秒、スタートしました。第6レースあまり差がないスタート、1号艇2号艇あとは4号艇わずかに出ていきます。1周1マークはスリット号出ていった4号艇の岡本、さあ行き足伸び足よく4号艇の岡本がスーッときれいにまくり切っていきました。スタートは前提正常でした。4カードからまくり切った4号艇の岡本武史、そして2番手が2コースから指してスーッと2号艇の牧山です。3番手は1番5番6番、1周2マークは4号艇の岡本がトップ、2号艇の牧山2番手4、2頭回ります。3番手ですが1号艇の大和、そのインコースは黒いと6号艇の品川に近、6番と1番が並走状態、レースはこれから2周目に入ります。6番と1番の並走に5号艇の永田が追走し、2周1マークです。上位の2艇は4号艇2号艇とクリア、そして3番手は6号艇の品川が握って回る、5号艇の永田をまくり切りました。6号艇の品川が3番手、そして後から差した1号艇の大和、6番に対して5番と1番はまだ食い下がっていまして2周にマーク、先頭4号艇岡本、2号艇の牧山が2番手、後方はアクシデントが発生してしまいました。アクシデント発生です。レースはこれから最終周回です。なお1号艇の大和真嗣が転覆のため失格となりました。1号艇の大和真嗣が転覆のため失格です。進入体系はインコースから1番2番3番4番5番6番です。スタートしました。ダッシュ勢が好スタート、一気に外3艇がスタートから飛び出す展開になりました。4コースカロから4番の渡嘉敷、ひとまくりの展開で抜け出しました。これに乗って外を回ったのは6番の宝、真ん中過ぎた5番の出口は現在3番手争いです。スタートは前提正常でした。4番の渡嘉敷が先頭、一定審査6番の宝2番手、3番手争いには内から3番の深尾上がってきまして2マーク、3番の深尾の内をついて5番の出口、さらには1番の飯田、ここは3番手争いは3人の攻防と変わりました。2番の清野は最後方、レースは2周目最終周回です。
この辺りでは一定心前に出ました1番の飯田、外につける3番の深尾、内から5番の出口で1マーク、5番の出口を振り切って1番の飯田が3番手、3番深尾の差しは届いていません。3番手は1番の飯田、2手審判とリードを取ります。3番の深尾4番手、これから最終ターマークとなります。4番の富樫が先頭、6番宝2番手、そして3番手、おっと後方では振り込んで、ここで1番の飯田が3番手抜け出しました。先頭4番富樫五輪、6番高田五輪、1番飯田五輪、5番出口五輪、2番清野五輪。なお3番の深尾は転覆のため失格でございます。3番の深尾転覆のため失格となりました。進入体系はインコースから1番2番3番4番5番6番です。スタートしていきました。センター最高スタート、3コース3号艇倉田がトップスタートを切っています。レースは1マークです。2コースからマクル2号艇コーのマックリザシ、あっと危ないシーンがありました。アクシデントとなっています。先頭は5号艇ババが抜け出しています。2番手3号艇倉田、3番手2号艇コーの離されて6号艇田代と追走しています。1番と4番にアクシデントの模様です。スタートは前提正常でした。先頭は5号艇の馬場、2番手は2号艇河野、内側から3号艇の倉田、上位の体型は5番2番3番です。なお1号艇の佐藤光は落水のため失格、4号艇佐々木翔とは転覆のため失格となっています。進入体系はインコースから1番2番3番4番5番6番です。スタートしていきました。ダッシュ勢好スタートを切っています。角から4号艇上村、5コース5号艇中村覗いていまして、レースは1周1マークです。逃げる1号艇前田、差しは2号艇の川原、続いていく6号艇の馬場、3号艇砂流れバックストレッチです。先頭を仕切った1号艇の前田が6走体制、2番手2号艇川原、3番手が6号艇の馬場、なお4号艇の上村はエンスト状況の模様です。スターター前提正常。1周2マークトップで1号艇前田が旋回、2番手2号艇川原、3番手6号艇馬場、5メートル返しています。なお4号艇上村浩太、エンストのため失格となっています。7レース予選競争、進入地から1番2番3番4番5番6番スタートしました。センター3コースからは3号艇の増田がスリット先行しました。1周1マークへ向かってはインコース1号艇若梅がまずは1マークを先制、外握っていく3号艇増田、あるいは4号艇の渡辺、バックスエッジへ入っていきますが4番の渡辺にアクシデント。スタートは前提正常、スタートは前提正常でした。1周2マークへ向かっていきますが、先頭争いは6番2番1番と3艇が一塊で2マークの攻防です。なおここでお知らせいたします。4号艇の渡辺選手は転覆失格、4番渡辺は転覆により失格となりました。インから1番2番4番3番アウト、5番6番です。スタートしました。2コースくぼんだ2号艇インコースからトップタイミング、1号艇からそのまま先行、センターから4号艇塩崎がまっくり出していく、外行きつこっちをまっくり出す3号艇大橋通るかどうか、しかし陰線踏ん張って1号艇金子が一旦優勢も並んだ3号艇大橋、迫った4号艇の塩崎、セントラスイは3手がぎっしりです。スタートは正常です。トップ旋回はインから4号艇塩崎、3号艇大橋が打ち送る、外前で1号艇金子が回ってホームへ帰るが、混戦の中から2艇身3艇身先行し4号艇正崎優勢、後方ではアクシデントに発展しております。大丈夫なんでしょうか。現在4艇が2周目に移りました。6号艇の堀本は転覆のため失格となりました。飛ばだれですっと出ました。6号艇の江口が端幕あたり張り付いておりまして、このまま行くと本レース最内インコースを抑えそうです。
ボートレース常滑が舞台です。日本モーターボート選手会会長賞争奪戦初日の争いはこれより後半戦第7レース予選競争です。なおこのレース1号艇で出走予定でした渡辺裕樹は病気のため欠場、したがって5選手による争いになります。インから1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました。コースアップ、あったか、3コース5コースあたりが際どいスタートでしょうか。現在スタート判定中です。現在先頭1号艇森、2番手追走が2号艇富永です。お知らせいたします。5号艇の佐竹太一がフライング変換欠場、従いまして5番に関係する船券全て変換となります。レース終了まで船券どうぞ皆様大切にお持ちください。枠番通りの3対3、進入インコースから1番から3番ダッシュ、4番5番6番です。スタートしました。1号艇の篠宮、そして2号艇の山田、センターアウトコースは5号艇の白津、わずかにスタート1マーク、センターから4号艇の山本、おっと1マークいってアクシデントがありました。バックストレッチ、センター2号艇の山田、5号艇の白津2番手、そして3番手争い6号艇の山本、外は3号艇の中島、そして4号艇の山本、1マークいってアクシデントがありました。1号艇の篠宮にアクセントがありました。スタートは正常でした。1号艇の篠宮ですがアクシデントがありました。失格となっています。3対3枠なり進入インコースから1番2番3番4番5番6番です。スタートしてきました。2コース人気2号艇もとちょっとスリット後手という形でさあ1号艇の小野に対して5号艇の白石がまくっできたというところで5号艇白石です。2番手は1号艇の3番手が6号艇白が、あとは後続4番3番、そして2号艇江本が今構想ストップのような状況です。なおスタートは絶対正常でした。2号艇江本はエンスト失格です。2号艇江本はエンスト失格。3対3枠なり第12レースの一般競争、スリット付近は追い風コンディションでインコースから1番2番3番4番5番6番でスタートしてきましたが、スタートは判定中です。スタートは判定中です。ご注意ください。4号艇西岡がまくる展開ですがスタートは判定中。ファンの皆様にお知らせいたします。5号艇野田彩香、そして6号艇清水亜美ともにフライング変換欠場です。5番6番に関する投票発売額と同額で払い戻し、どうぞご注意ください。1番2番3番4番5番6番です。スタートしました。第2レース、ただいまのスタートにおきましてフライング艇があります。お手持ちの投票券はどうぞ大切にお持ちください。ただいまのスタートにおきましてフライング艇があります。1号艇岡本仁志、1番はフライング艇変換欠場です。1番に関する投票券発売額と同額で変換いたします。どうぞお手持ちの投票券は大切にお持ちください。1番2番3番4番5番6番です。スタート3秒前、スタートしました。若干長へこみのスタート、さあスリットを出ていく1号艇多藤実、1周の1マークインから押し切るか、1番の多藤を握ってアタック、3号艇の石田、マーク出しは5番の石橋、そしてくるのは4番の増田大志郎、先頭は逃げた1番の多藤実早くも独走、その後ろ2番手は3番の石田に食い下がった4番の松田。スタートは前提正常でした。1周の2マーク取って旋回は1番の多藤、2番手は4号艇の松田大志郎が先行した、6号艇生かしてのサーシハンドル、3号艇石田聖吾、さあ内外広がっての2番手接戦となっています。4番の松田大志郎、3番の石田聖吾、3番4番平走、レースは2周の1マーク取って旋回は1号艇多藤実、2番手先行する3号艇石田を指す4番の松田大志郎、4番の松田が2番手、3番手が3番の石田聖吾、上位の体型は1番4番3番、後ろは2番の深川、5番の石橋、なお6号艇の藤原慶志郎はエンストのため失格、6番はエンストのため失格となりました。1番2番3番4番5番6番の並び、スタートしました。
サンライズ V 戦の第1レースダッシュ3人が勢いよく出ていく。4号艇の武田が打ち手飲み込もうとしましたがちょっとアクシデントも発生している。向正面相当まくっていたのが5号艇の尾崎哲也。スタートは前提正常でした。アクシデント発生、5号艇が競争中。先頭は5号艇の尾崎です。2番手走っていますが3号艇の山口貴文が折り返していきます。なお1号艇の村上亮が転覆失格、4号艇武田義行は妨害のため失格です。1番が転覆、4番が妨害のため失格となっています。1番、2番、4番、3番、6番、5番の並びスタートしました。準優勝戦の第10レースうちの3人がいいスタート。1番、2番、4番、さあ1幕逃げる1号艇の西野翔太、まくる4号艇の安河内、刺す2号艇の武田、向こう正面は1号艇の西野が押し切っています。スタートは前提正常でした。なお1幕付近一定アクシデント発生、6号艇松江転覆失格となっています。準優勝戦2つ目のカード第11レースです。なおこのレースに出走予定でした2号艇村上亮選手は前半レースで負傷のため欠場いたします。進入インコースから1番、2番、3番、4番、5番、6番の並びです。スタートしました。1番、4番、5番が覗いたスタートになりました。 2,3 コース若干へこんで出ていくのは1番、4番、1幕の旋回逃げる1号艇広瀬をまくる4号艇ちょっとわたついて危ないシーン、切り込んだのは5号艇の河本です。バック側1番、5番の突破争い、スタートは前提正常でした。なお4番にアクシデントの模様です。先頭は5号艇河本対1号艇広瀬の接戦、その後ろ3番、6番並んで大きく遅れて2番の小林が続いています。なお1幕付近では一定アクシデント、2マークを折り返して先頭は5号艇の河本誠となりました。なおこのレースは1周1マークでアクシデント、4番の榎木浩二転覆のため失格となっています。5コース5号艇郷原翔平、昨日は1着2着の連帯、大外6号艇柳瀬寛太で進入固定スタートしてきました。4号艇の吉田翔吾スタート先行でしたが1号艇の藤田1枠先手を取る、そこを握り前で4号艇吉田を抑えていきました。角まくり4番がリード、一定アクシデントが起こっていますが現在先頭4号艇吉田、その後は4艇2番、3番、5番、1番と混戦になっています。スタートは前提正常でした。なお6号艇柳瀬は1周1マークにおいて落水のため失格、6番の柳瀬は1周1マークにおいて落水のため失格となりました。